この前、神くんと食べに行ったんですけど、うん、神くんが、目的地は決めるけど、下道でそこまで向かって、ほんとたまに寄り道もするみたいな話をしてて、ただこれあんまりそういう感覚がなくて、うん、目的があるんだったら、もう、そこに直で行く。直で行くみたいなタイプじゃないですか。そんな神くんの話を聞いていくうちに、あ、まあそういうのもいいなってちょっと思った瞬間があって、うん、なんでそう思ったかっていうと、そんな人だからこそ見える、うん、景色とか、うん、その経験があって、その視点があるんだなっていうふうに思えたというか、うん、まあ、そう考えるとなんかその人ってどういうふうに生きてもいいなとも思えるし、うん、まあ、その人の景色でそういろんな物事の意味付けをしてるんだなっていうふうに思えたというか、うん、まあ、原さんはだからどういうふうに生きてるのかなっていうのがめちゃくちゃ気になって、こんな世の中に生きてる意味がない、俺は、うん、それはもう単純になんで生きてるのかなんて知らないけど、うんうん、ただ一つ分かったのは、うんうん、俺が生きてることに意味を見出そうか見出さなかろうか、うん、世界は横たわってると、別に世界に何の影響もない、俺がどういうふうに覚知しよう、うんうんうん、だからそういうことで、一個の側面からすると、うん、別にどう生きてもいいっていうことじゃないですかってことは、だって何も関係ないんだとしたら、うん、とも言えるし、でもそうなると、うん、そのなんか生きてて意味があるのともちょっと思えちゃうじゃないですか。世界の真実を教えてくださいって、うん、あ、俺の例が言ってんのか、はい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 、世界をどう捉えたらいいんですかって言ってんのか、うん、そっちの方だと思います。それは多分神くんの、うん、俺がその話を聞いたら、うん、あ、神くんはこういう世界で生きてんのかなっていうふうに思えて、うん、それはそれですごく楽しそうだなと思ったし、うん、でも多分俺の多分生き方があるし、で原さんは原さんの多分生き方があるじゃないですか、うん、だからその原さんはどうやって生きてんだろうなっていうふうに、どうやって楽しんで生きてんだろうなっていうふうに思ったっていう質問です。まあいろんな楽しみ方はあるけど、うんうん、基本的になんで生まれてきたのかって分かる？分かんないです。そう、俺も分かんない。じゃあさ、うん、なんで生きてんのかなって、どうして分かる？まあそっか、じゃあ分かんないのがデフォなんですかね。デフォ、わけの分かんない部屋にボンって生み出されて、うんうん、そしたらなんかいろんな物体が転がってて、うんうん、あ、それ好きに使っていいから。え、好きに使うってどういうこと、うんうんうん、まあ何しちゃっていいから、ここで、うん、とりあえずまあ60年後かな、60年後に迎えに来るからそれまで好きにしてって言われてるのが今のこの世界だって言われたら、それまで何のためにここにいるのっていうか、何でもない。じゃあその楽しみ方を原さんはどうしてるんですかって質問をしちゃうと、まあそれはいろいろだよって話だけど、これは世界のあり方っていうか、うんうんうん、そういうふうに捉えるのが普通じゃねって、みんなそんなの覚えてないんだから、なんで生まれてきたのか。まあそうっすよね、うんうん、だけど俺が思うに、世界の実態で答えてくれって言うんだったら、うん、生まれてから生まれてきたんだよ。それはなんでかってなるとすごくいろいろ説明することになるんだけど、うん、暇だから生まれてきたんだって、うんうん、みんなに会いに生まれてきたんだよ。そう、だそこなのかなっていう感じは、うん、この前ちょっとキャッチした気がするんですよね、うん、全然クソみたいな、クソって言ったら恐縮ですけど、スマホゲームやってて楽しいんですよ。そう、なんで楽しいかって目的があるんですね、うん、前のほんとミニゲームみたいなのがいっぱいあって、でそのミニゲームやってると時間がすごく経ってて、うん、でも最終的なこのゲームで何をしたいんだって言われると何もないというか、うん、っていうような時間が経ってるだけ。そうなんです、そうなんです、浪費してる。そうなんです。まあ楽しいんです、楽しい、やっちゃうしね、うん、自分の人生を置き換えた時に、うん、その目の前になんかそういうなんかミニゲームがあったりとかすると楽しいじゃないですか。でも例えば俺がこのゲームに何か大きい目標を見出して、そこを目的にやるっていうこともすごく楽しそうな気がするんですよ、うん、なんか何かこの見出してやってるのかなっていう、うん、もうそれが例えば俺だったら音楽もそれ一つだったり、うん、達成したっていうのは例えば、うん、自分でご飯作って、うんうんうん、あ、美味しそうなのできたっていうんでも達成したって思うし、例えばじゃあもっと、あ、な、生きてる意味だなって、そうそう、これがなんかいろんなそういう例えばご飯作って、うん、
で達成することもあれば、うん、友達と遊んで楽しかったもあれば、うん、バンドやっていい曲ができたとか、うん、いいライブができたとかっていうのもあるじゃないですか。そこに共通して自分はもっとこの人生何なんで生まれてきたんだろうなみたいな、ちょっと大きい方向に考えたりしません？わかる。そこの問いに対しては、なんか原さんは考えてきたのかなみたいなことを聞いてみたかったというか。死ぬほどそういうことを考えたけど、うんうんうん、結論としてはファンタジーはいくらでも作れるよ。そういうものだって、俺が言って、そう思ったら人生って美しくないっていう意味でのファンタジーはいくらでも描ける。なるほどね。描けるけど、うんそれだということはできない。まあそっか、うん。そういう楽しみ方の局面もあるけど。まあそうっすよね。うん。いろんなチャンネルを作れるってことで。そうっすね。人生。ああ。まあそれがそのいろんなファンタジーを自分で作れたりとか、提案したりとか、できるってことですよね、うん。なるほど。この世の全てをさ、学者とかは、やっぱこう調べていくって、すごい楽しいことだし。それに対して見識が深くなるってことは、すごく人生を深掘りできた、世界を分かった気にどんどんなれるから、すごく楽しいエンターテインメントだよね。うん、その、考古学とか、うん。だけどそれが、じゃあ例えば、宇宙を解き明かすことで、宇宙のもう謎を相当知ってるわけで、それをすごい知ることっていうのが、別にすごいことじゃないって言って、それは楽しいことだけど、楽しいことだけど、すごいことではない。なんでかっていうと、そんなこと証明する前から、ずっとそうなん。宇宙はそうだって叫び続けてるじゃん。存在がそうなんだ。叫び続けてるっていうのは存在してるってこと。だってそういう形なんでしょ。発見すると、そのもの自体が現れるわけじゃない。なくて、発見する前からあるわけじゃん。だからそれはそこに出会いに行ってるだけで、それが楽しいわけじゃん。誰も見てない世界に会いに行って会えてるから楽しいわけじゃん。そうですね。会わなければ別にないって分かってんだから、会えないことが悲しくはないじゃん。だけど会えたらすごい嬉しいじゃん。そういう感じで人も生まれてきてるんじゃない。出会いに行ってるだけで、それが世界を知ったことにはならない。世界をいっぱい知ったところで、そう、別にすごいわけじゃないって、うん。もう、もともと、そら世界はそこに存在してるわけ。それは知るっていうのはエンターテイメントってこと。原さんは結構その、知りに行った、うん、知りに行くタイプですよね。そう、だから、観光で。会いに行くというか、その、行った過程で、知ることもあるじゃないですか。うん世の中の行動というか、うん、知るとそうですよね。だからその辺のちょっと教えてっていう質問かもしれないです、うん、教えてっていうのはちょっと広域すぎるんで、ね、ああまあそっか、うん、そう一番シンプルな答えは何もねえから。だって今ここに伝達してることも何の意味もない。今ねえんだねきっとね、うん、今だからそれ言い出しちゃったらもう何もないじゃん。生きるっていうのはその何もないっていう本当の真実に、うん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 本当の真実じゃないところに会いに行ってるわけよ、うん、世界の違うチャンネルに本当の根源って何もねえかと言うしかできない俺のなんとなく実感してる世界の世界像で中でどうこの今生きてる死ぬまでの間楽しもうとしてるかというか指針はなくて、うんうん今やりたいと思ってることをやろうって思う。でもそれは言葉尻だけでは言ったとえば、うん、なるべくみんなが楽しいようにしたいなとか、ね、みんなが楽しくて俺も楽しいのがいいなって感じ、うんうん、そんくらいマジガキ臭いよ。いやいやいや、そういうのも聞きたかったってだけです。マジそうなの。そうそうそう。原さんがどう思って生きてるのかなっていうのを聞きたかったって。みんなも自分も楽しいといいなって感じ。だからまあ、それはなかなかうまくいかねえんだなっていう感じ。ああ、まあそっか。それも俺のわがままなんだなって。俺の楽しいでみんなも楽しいと思ってくれになっちゃうっていうか。だからそれもすごい本当は難しい話でなーって思いながら、うん、どうしたいっつったらそうしたいなっていう、うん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 、それをするためにはどうしたらいいんだろうなっていうのをこう順繰りしてる感じでああそっかでもなんか指針があるはずなんですよきっと
写真というかだってその場その場かもね。あその場その場、例えばまあお前と一緒にいるときは、なんかお前これあんまり好きじゃねえだろうなってことだったりはやっぱしないようにしようと思うし、例えば俺がすごい好きなことでお前はそんなにっていうこともあるから、その遊びはなるべくあのお前とはしないけど、別にその遊びをする癖を俺はやめようって思ったりはしないわけ。なそうですね。俺は他のやつと遊ぶときに、なんていうのかな、そういう遊びをしようとか、そういうのはあるわ。なんもないじゃないですか。じゃあそんな中で、さっきの俺がスマホのゲームの話をしたじゃないですか、でもやっぱ俺もこのゲームをだからどうやって楽しむかって結構自分の自由で選択できるのと、あとはまあ勝手にミニゲームが起こってくるっていう、まあ、そこに対してまあ乗っかるっていうパターンも多くて、楽しいっつうのは、なんかうまくできるって感じ。いや全然です。もう本当怒ってることに対してただただ乗っかってるっていう状況、でそれが楽しいんですよ。まあそうですね。まあ得意なんじゃないそれで。ああかもしれないですね。まあ分析していくと、例えばその爽快というか、そのなんか頭をこうやって使って組み立てるとか、考えやすいところを使ってるから、まあ苦難が来ても結構、ワンテンポちょっと考えればその苦難がいい感じで乗り越えられてる、爽快に。爽快っていう感じかもしれないですね。同じ。本当ですか。同じで、だから俺の場合は、いろんな状況でそれをしたいわけ。今この状況でみんな楽しいってどういうのがいいかなとか思うわけ、それはもうその状況に応じて違うわけじゃん。メンバーも違うし、そうなった時にその組み立て方が違う、フォーメーションも。なるほどね。いろんなチャンネルで楽しめるじゃん。めるっていうか、そうやってでも、いろんなチャンネルを作ってでも、どこを遂行しようとしてるかっつうと、そう自分だけ楽しいじゃなくて、まあそこにいる人が、みんななんか楽しいようになんかならないかなっていう、あがきなんだろうね。ああ、なるほどね。得意というか、これが楽しいだろうなってことでやってるってことかもしれないですね。そうだね。ああ、だけど、画面の向こうの人とか、どこまで意識を広げられるかっていうところもあるから、確かに。その意識の中で、俺がどうでもいい人はどうでもいいんだよ。そう、それもね、いつか聞いてみたいんですけどね。まあそうなんでしょうね、きっとね。そうね、でもみんなそうな、そうか、みんなじゃないかもしれないけど、こんなに得意体質なことではない。知るっていうのは会いに行くってことなんだ。人を知るってこと？何でも、いや、それは別になんか哲学じゃなくて、もちろんもちろん、実際出会いとか知るって、出会わなきゃ興味も出ない、まあ、まあ、そんな感じです。でもそれはでも、この生きる楽しさでもありますよね。俺にとってはそうだ、そう生きてる、あの気づいた。なるほど。単純に欲求のままに、ありがとうございます。